こんにちは、ステレオカメラの相場です。今回ご覧いただいてますカメラは、ローライのですね、非常に人気のあるフィルムカメラコンパクトですね。コンパクトフィルムカメラボディ、ローライ 35S のですね、ブラッククロムになっております。ご覧の通りですね、ハンドストラップとこのポーチ、それと、フラッシュがついております。ぜひですね、チェックしてください。はい、じゃあですね、外観の方から見ていきますけれども、はい、このカメラはですね、こうポケットにですね、非常にコンパクトで、女性とかにも非常に人気があるんですけれども、ポケットに入れてですね、持ち運ぶことが多いので、こうポケットから取り出すときにですね、ポロッと落っことしてしまってですね、こういう角がですね、当たって潰れてしまっているものが多いんですけれども、この形はですね、そんなことがなくて非常に綺麗な状態ですね。はい、四隅ともなんかぶつけたりとかしてないですね。ちょっとですね、こうペイントロスがあるのはありますけれども、そんなに強くですね、ガーンと落っことしたりとかいう感じではないですね。あとはですね、ここかな、ちょっとペイントロスがありますね。これぐらいですかね。あとご留意いただけましたらと思いますね。はい、まあ、パッと目にはですね、全然痛みなどはなくて、このブラックペイントもまだピカピカですし、非常に綺麗な状態をキープしていると思っていただいていいと思います。はい、はい、ということで、非常に美品の、ローライ 35S ですね。レンズも綺麗ですね。こちらですね、ローライ HFT と書いてありますけれども、 HFT っていうのはこのコーティングのことですね。この薄紫色の綺麗なコーティングが、はい、非常に残ってますね。擦り傷、ひっかき傷とかないですね。で、中玉にも曇りかび、バルサム切れとかですね、チリ、ホコリの混入も、こう見られませんので、大変クリアな状態キープしてます。はい、レンズはですね、ゾナーの 40mm というのがこう搭載されてるんですけれども、まあ、このローライ 35S の S はですね、ゾナーの S なんですね。はい、じゃあですね、まあ、簡単に使い方からいこうかなと思いますけれども、今レンズが出ている状態ですけれども、まあ、このボタンですね、押すとこう引っ込まれますので、はい、まあ、この状態なんで引っ張っていただいて、右に回すとカチッとこうですね、ロックがかかります。この状態で撮影していただきますね。まあ、シャッターを、これシャッターを押して巻いて、シャッターを押して巻いての繰り返しですね。はい、で、このダイヤルですけれども、こう構えて右側のダイヤルが、こう絞りですね。こう絞り動いてますね。はい、このボタンをこう押しながら動かしてください。で、左側がシャッタースピードですね。はい、低速2秒から、こう、500分の1秒まであります ね、はい。シャッタースピードもですね、きっちりとですね、可変して動いてますので、はい、問題ないと思います。これ2秒ですね。こう60分の1秒にすると、はい、きっちり早く切れてますからね。はい、きっちり可変して切れてます。で、ピント合わせなんですけれども、ピントがですね、これが目測式になってるんですね。こうファインダーを見てですね、こうピントを合わせるタイプじゃなくて、こうメートルが刻んでありますので、だいたい2メートルぐらいかなとか、6メートルぐらいかなっていうふうに合わせていただきます。まあ、人物をですね、撮影する場合にはですね、まあ、記念写真とか撮影する場合は、こう、2メートルですね、こう赤くなってますので、で、風景とかですね、ちょっと遠い場所を撮影するときには、この6メートルですね。で、遠い風景とかを撮影するときには、こう、無限に合わせておけば大丈夫ですね。はい。で、絞りもですね、だいたい 5.6 と、250分の1から、こう60分の1ぐらいでですね、撮っていただければですね、大体いいと思います。で、露出計がですね、この上についてるんですけれども、ここから光を撮ってくれてますね。はい、動いてますね。白い針が露出計なんですけども、こう絞りとかシャッタースピードをこう動かすとですね、このオレンジ色の先の丸い針が動きますので、こう動かしていただいてですね、先ほど申し上げたこの絞り 5.、そうですね、4から8、11ぐらいの間ですね、まあ、5.6 ぐらいにしておいて、で、シャッタースピードをこう動かしてもらうと、はい、だいたいこの白い針と、この、オレンジ色の針が重なりますので、この状態がですね、適正露出が得られているという状態になっております。まあ、そういう仕組みになってるんですね。はい。
まあですね、まあ何分非常に古い露出系機械なので、ですね、まあ目安、あくまで目安だと思ってくださいね。まあカラーネガ程度でしたら、このままですね、この露出系通りに撮影していただいて全然問題ないんですけども、カラーリバーサルとかですね、お使いになる場合は、単体の露出系を使うようにしてください。ですね。こちらの露出系のですね、まあもう本当に古い機械なんで、この露出系の数値のですね、のご不満とかですね、キャンセルとかは受け付けられませんので、ご了承ください。はい。で、しまうときにはですね、このボタンを押しながら左に軽く回して引っ込めるという感じですね。フィルムを入れるのは、ですね、このダイヤル、このレバーをグッと、こうですね、開けていただいて、このボディを全体をずらすように感じて開けていただきます。で、ここにですね、パトローネを入れてフィルムを巻いて、挟んでいただく感じですね。こんな感じで、はい、お使いいただきます。はい。で、ポーチがついてますね。で、フラッシュはですね、こっち今、これ今ちょっと電池入ってないんですけれども、発光は確認してますので、はい。こういう感じで、はい、下側につけるんですね。はい。こういう感じで取り付けて撮影してください。はい。ということでですね、非常に調子のいいですね、ローライ 35S ですけれども、念のためですね、末長くお使いいただくために、全体的な、分解整備、清掃、調整を、ご依頼いただける場合は、オプションからお選びいただけましたら、当社で格安で請け負わせていただきますので、ぜひご利用ください。ということで、はい。ローライのですね、非常に人気のあるコンパクトフィルムカメラボディ、ローライ 35S のブラックペイントになっております。ぜひお早めにチェックしてみてください。以上です。